から焚きつけよう。フェザースティックオン。スライサーもどうかな。普通のスライサーです。着火剤です。ファイヤースターターで火がつきます。本日のアイテム 12mm 鉄板、分厚いです。風向きがやばいのでちょっと場所移動しました。今日のハンティングランチです。はい、塩フリフリ、胡椒スリスリ、特大フォーク、油を落とします。いい音です。裏面にもお塩、はい、ガリガリ。続いて胡椒、はい、味の決め手、おまけ。焚き火はいい。いいですね。余りません。焚き火よし、お肉よし。でも鴨は取れません。今日は外れました。いいのではないでしょうか。出来上がり。続きましてはこのおき火で肉まんを焼きます。火からちょっと遠ざけて遠火でじわじわと、これがコツです。お肉いただきます。まずはコーヒーを
うまし。スライサーの切れ味がいい。いただきます。うまっ。バトニングにはチョッパー、レザースティック、他調理にはスライサー。いいコンビではありませんか。お次のメニュー、肉まんです。どうですか。かわいいにゃんこマークがついてるではありませんか。見えるかな。いただきます。美味しそう。うまい。締めのシューマイ。食いすぎだ。はい、ワイルドに手づかみでごま油です。これをちょんちょん、ごま油ちょん。はい、これも弱火でじわじわと、こんな感じのおきびです。これが効くんだな。これがよし、出来上がり。ほら、コロコロシューマイ完成。しかし食いすぎたな今日は。ということで本日はこれにておしまい。ごちそうさまでした。うまっ。